よしまです。イエーイ。今日はリアクト動画また撮っていきますよ。今日は何ですか？今日のテーマはスローモーションです。私たち毎日毎日忙しく過ごしてるじゃないですか。いや、時にはね、こうゆっくりじっくりものを見てみたりしたらどうかなと思いまして。面白いなそれ。いや結構面白い。ただゆっくりなだけでしょ。でもスローの世界はすごいよ、本当に。じゃあ行きましょう。起きた。早速水風船です。うわ、水風船割れないんだよ。見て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 、戻る。何これ、こんなに広がったのに戻る。やばくない？ちょっと感動でしょ。まあ、こんな感じのをやっていきます。なるほど。みんなね、ハンサムなんだけど、ジャンプするといやいやすっごいことになるんだよね。ちょっと待ってよ、何なの？びっくりでしょ。背が顔がプルンプルンプルン。ちょっとうちも スーパースローでジャンプ写真撮ろうか。これすごいね。これ顔動かしてんじゃないの？表情動かしてないよ。こんな風に動かないでしょ。次レモン。これがスローモーションの世界です。すごい。こんな風に出てる。こんなになってんだ。こんななってます。次は卵を割るんですけど、卵ってなんか割れたらもうクシャっていくような気がするじゃない、うん、でも実は違います。は？はスライスされてきます、生卵が。ここでやっと形が支えられなくなって。これ CG でしょ。これ CG じゃないです、スーパースローモーですね。すごい、やば、綺麗でしょ。サティスファイじゃん。これ次パパブルブルブルってしてくれます、口。私できない。それです。ちょっと待って、こんな、いやいや、ちょっと待って、これスローモーションじゃなくてこうやってんでしょ。上手ですね。次も水風船です。割れない？割れない？綺麗でしょ。いや、水風船って本当スロモの世界では神ぐらい綺麗。次スロモの動画ばっかり出してるワンちゃんです。でかいでかい。ああ。毛が波打ちます。毛が波打ちます。うわーすごい、かわいい。すっごい大きいんだけど超かわいいんだよね。次も水風船です。またえ、いったえ、いったスロモで見てみましょう。ここで撮ってんの。痛い。やばー。でもここまでかぶってる、実はスライムじゃん。でも濡れないよ、水風船だから。なんかこれ液体がもうかぶってるようにしか見えないね。やばー。サティスファイでしょ。サティスファイだね。次の水風船は割れます。割れるパターン、バット。あ、これ見たことある気がする。うわー、ちょっと待って、これもう割れん、あれ割れなかった、割れ、あ、割れなかった。ママ嘘ついた、割れなかった。いや、これすごい、これちょっとやってみたいわ。でもパパがこれやると多分空振り、はい、いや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 。俺当てます。次は水と絵の具です。これなら想像つく、混ざり合うんでしょ、うん、ほら。あ、これ知ってる、めっちゃなんか前流行ったやつ。え、うわ、爆発じゃん。芸術ですね。やば、これすごいね、芸術的。
次はクジャクなんですけど、クジャクってアピールするときに羽をこう広げますよね。実際に広げてるところを見てみましょう。あ、え、これ振ってる。スローモーションです、スローモーションです。あ、これスローモーション。見て、もうずっとこうこう部がこう連動してるみたいな。次、水風船です。また割ります。え、下にね、ザルがあるんすよね。え、CG でしょ。え、でしょ。え、なんで。もう一発下に針があった。あ、えー、上に、うわー、上が合流する。やばいでしょこれ。ちょっと綺麗すぎてびっくりしちゃったんだよね。何これ。下に針があるんで、ここで針が割れます。そうするとこのザルをの間は泡だった水が出てきて、これは何、計算され尽くされてんだよね。次、ポップコーンです。あー、多分パーンってなる瞬間でしょ。ピューピュー、飛んだ。いや、多分火が、お、え、はい、じゃあ爆発する瞬間ですよ。あ、こうなる、こうグイってこうなる。そう、熱して爆発する瞬間、グリって中から出てねじれるんだ。花が咲いてる。花が、そう、花が咲くみたいだよね。花みたいだね。綺麗だよね。やー。次は波です。サメ、行くよ。綺麗、水がハワイですね。スローモーションで波が来ますよ。普通だったらもうザバーンってくるでしょ。うわー、綺麗。入った。ちなみにこちらオーストラリアです。オーストラリア。次、また水風船なんですけど、テニスラケットにぶつけるとどうなると思います？いや、もうまたさっきのバットみたいになるでしょ。穴の中に入っていくんじゃない。なるほど。ウォーターバルーン vs テニスラケット。ちょっとダメだ、気持ち悪い。ケチ。ちょっとダメだ、気持ち悪い。気持ち悪い。気持ちよくない。逆に気持ち悪い。ちょっと気持ち悪いかも。次もまた水風船です。水風船また割りますよ。下にレゴがあります。レゴがどうなどうなって。波に押されちゃう。波で多分倒れるってこと。うわうわあ！同時にみんなに繰り返ってった。芸術的や。でしょ？アート作品。次は煙ですね。あ、これは。いや、これやばそう。燃えてる、燃えてる。でもスローですからね。うわ！一気にスローでもこのスピード感があるの分かるかな。形を一回とどめて。ある段階でパンッて。私でも普通で見てみたいかな。もう普通だと一瞬だよ。そう、本当にほぼ形だけない。次はテントウムシです。これね、テントウムシ今普通に飛んだでしょ。実際は曲が飛ぶよ。かわいい、かわいいじゃん。こうやってスーパーマンみたいな。スーパーマンみたいな飛んでる。横からも行きますよ。手を上げるって。手を上げて。うわだー。めっちゃ一緒。かわいいね。